開封していきます。おお、こんな感じ。いいんじゃないこれ。いいね。メイドインチャイナ。メイドインチャイナですね。杭まで入ってるよ。前回のキャンプライフの付属がこれですね。ミニ焚き火フライパンですね。これに続いてまた木の枝を使ってこうして焼くということでしょうね。はい、これメスティンですね。このメスティンにスタッキングができるということですね。大きさとしてはこれぐらい。こんな感じですかね。ちょっと少し余りますけどね。でもスタッキングができるということで、なかなかいいですね。これブッシュクラフトインク。それではこいつをシーズニングして使っていきたいと思います。シーズニングはカットします。いただきます。素沢さもう一枚。いいねこれ。
いただきます。2枚目。うまっ。やばい、これ止まんないな。大丈夫、肉は太らないから。タン塩。うまい、これ。これはいいよ、これはいい。火からこう下ろせる、ね、簡単にね、こうやってね、こう火に乗ってんのがこうやって下ろせる。いいね。もう一冊買っちゃおうかな。ブッシュクラフトさんは結構いいの作るよね。いただき。うまい。そう。